リップリ。うまっ。今日は、もつ鍋が一人前ですね。そうですね。鍋は持参ですね。はい。シャワーとか大丈夫ですか？今のところ大丈夫です。追加使いません。はい。もう前も来られたことありますよね。それこそ、プレオープンの時に、だから2年前、3年もなるのかな。そうですね。もう今年の6月でね。うまい。うまい。うん。うまい。うん。味が濃い。うん。うまいうまい。うん。こっちも熱い。うまい。おいしい。最高。
おお。おお。よいしょ。さあ、中に火が通ってたら最高です。いただいてみます。さあ、どうか。ちょっと柔らかい感じはするけど。おお、結構スッと入ったぞ。熱い。よいしょ。うわー、ちょっと真ん中芯があるようなないような。ちょっとこっちでここでバターをたっぷりと。じゃあいただきます。いただきます。うん、うまい。真ん中が少し芯が残ってるかなって感じだけどうまい。周りはもう完全ホクホクだ。ホクホクです。最高。うん、これはすかさずビールでしょう。じゃあ今度は塩コショウでいってみます。塩コショウ。うん、これもうまい。美味しい。塩コショウにマヨネーズいってみよう。よいしょ。もう刺したい刺したい。よいしょ。うん、お、うまいうまい。下の方にバターがついてるからなおさらコクがあって美味しい。一番安定したうまさはやっぱりバターかな。うん、ここ、うん、プリップリ、うまっ。
うんおいしい。よいしょ。しみる。うまい。うん。うまい。うまい。うまいの一言しか出てこん。うん。ふう。おいしい。
うん